僕がずっと分析した結果、この2つが一番大きなね要素なんです。ということはですよ、この2つを早くクリアしてしまったらすぐ決められるんじゃないかなと考えたわけなんです。はいね、この2つがなければもうすぐ決められますよね。はい、ということなんですね。はい、要は簡単な話が単純に言うと、この2つをいかに早くクリアするかという方法なんです。